はい、ペガス八千代中央金子です。こんにちは。今回ですね、今日のニュースを、今日こちら、DNA の筒香選手が寄せたスポーツ界へのメッセージという、はい、子どもたちの未来のためにということで、これは日本ユニセフ協会っていう中でですね、子どもの権利とスポーツの原則というようなことを、はい、こんな約束推進します、コミットしますというようなことでのものが発表になったらしくて、そこにスポーツ選手として、プロ野球の、DNA の選手、日本の、4番になるようなっていうようなった選手が、子どもたちにメッセージということでメッセージがあったと、はい、そこの中で、ざくっと言うと、大切なことは目の前の結果ではなくて、また一方、大人、の自己満足でもなくと、全ては子どもたちの未来が主体になって考えられて動くべきだっていうことが、ということであったので、なるほど、素晴らしいと思ったのでした。これはスポーツに限ったことではなく、全てやっぱりそういうことなんだなと、そんな風に、なったらいいなと思ってした。はい、今日のニュース、筒香選手の、メッセージについてでした。はい、ありがとうございます。